では新型コロナウイルスの1日あたりの感染者が900人を超え過去最多となりました。市場や工場などで働く外国人労働者を中心に感染が広がっています。タイ政府は昨日、1日あたりの新型コロナの新規感染者が過去最多の959人だったと発表しました。タイでは去年12月、首都バンコク近郊のサムットサコン県にある海産物市場でのクラスターをきっかけに各地で感染者が確認され、規制が強化されていました。この県ではおとといから大規模な検査が行われていますが、外国人労働者およそ800人が感染していることが分かりました。タイ政府は引き続き1日あたり1万件のペースで検査を続け、実態の把握に努めるとしています。